どうも、バンです。自作ラジコン飛行機6号機なんですけれども、ね、全体のフォルムが、おぼろげながら見えてきたかなといったところでしょうか。ね、これが胴体で、で、主翼がですね、こんな風に、つく予定です。で、ここに、橋渡しのようにして、尾翼、そしてその尾翼の上に垂直尾翼が立つ予定です。で、今思ったんですけども、垂直尾翼の固定が難しいですね、そうなってくると。なので、ちょっとそこをどうするかをね、また考えなければならないな、というふうに思います。主翼はここにつくんで、ここにエルロンをつけるんですけども、水平尾翼はここですよね。水平尾翼のこの方向だが、動翼がですね、ちょっとでかすぎるなというふうにも思いますね。なので、ちょっとその辺はまた考えようというふうに思います。あと、このサイドフロートなんですけれども、まあ、第一弾はまあこれでいいんですけども、次のステップとしてですね、ここをもうちょっとこうね、もっこりさそうというふうに思います。やっぱり飛んでいる時に、揚力がね、これだと逆方向に働いちゃうんじゃないかなというふうに思うわけですね。まさかでもこうするわけにはいかないんでね。で、こういうふうにしたらですね、ここの局面が逆に揚力が働くことになるんで、ちょっとね、次の段階ぐらいですけど、ちょっとここに切れ込みをこう入れて、で、やればこれを元に改造する形でもいけるんじゃないかなというふうに思います。まあ、ただ、ちょっと第一弾はもうとりあえずこれでいっとこうかなというふうに思いますね。あとは、主翼の翼断面ですね。これも最初はもうとりあえず、ペラ1枚、デコパネ1枚で、上半角作れる形にすれば、まずは第一弾、それで行ってみようかなというふうに思います。で、いきなりもう完成形を目指すんじゃなくて、そうやって、ちょっとずつね、まずはもうマイナスの段階からでもいいんで、原型を作って、で、次に、例えばね、ここでも、こうやったら、こういうようなね、フロートの断面にしたら、どういうような、挙動の変化が現れるのかといったところもですね、記録として残していきたいんですね。だから、いきなりね、完成したものを作りたいんだったら、カシオペのシーガル買えばいいだけの話なんですよ。それはやらないんですよ。なので、そんな何やってんねん、こんなん、ここまっすぐやったら逆に揚力働くやんけ、そんなもん分かりきってんですよ。そうじゃなくて、まずは、もうゼロからのスタートなんでね、もうこれ、設計図ももうこんだけしかないようなね、ところでやってるわけなんで、というわけで、そういう方向性でね、このシリーズはやっていこうかなというふうに思うわけですね。で、次何やるかですね。これね、まずちょっとこの辺やっぱりもうちょっと、胴体ね、完成させていきたいなというふうに思いますね。あとは、この辺をもうちょっとね、そもそも考えないといけないというね、ことですね。で、そのためにはまず主翼を取り付けて、でやらないと、ちょっとこの辺もね、どうしたもんかといったところもありますし、ちょっとその辺は考えていきます。場合によっちゃですね、この垂直尾翼が、その、ここ、こうやって、こうやるだけではちょっとあれなんで、例えばですけれども、への字型の、逆 V 尾翼であるとかね、軍用ドローンとかにね、たまにありますよね。逆、V 尾翼。あれにしたりであるとか、っていうのもまあいいんじゃないかなと。ただそうすると、倍目 A じゃなくて倍目 D っていうね、ジャイロが必要になるんですよ。しかも逆 V デルタ翼、逆 V、デルタ翼じゃない。逆 V、尾翼に対応してるのかどうかもすらもわからないというね。
まあ、それはちょっとできないんで、もう売名 A 買っちゃったんでね、ジャイロを買っちゃったんで、垂直尾翼が必要なのは必要なんですよね。というわけで、ちょっとこの辺のデザインをちょっと、ホワイトボードを使って考えたりも、まずはしなければならないんですけれども、まず現物合わせでちょっとね、イメージをしたいっていうのもありますし、そうだなぁ、どっからこっからどう攻めていくかなというふうに思っているところですね。とりあえず考えながら作業していきます。はい、どうもです。とりあえずね、機首と胴体の部分がなんとなくできてきましたですね。まあ、将来的にはこのコックピットの部分をもうちょっとこういう風にね、傾斜をつけたりとかいうような風にした方がかっこいいですね。なんですけれども、まあとりあえず第一弾はこんなもんかなという風なところですね。あとは、セロテープちゃうわ、OPP テープで仮止めしてるだけなんで、これは、これで完成っていうわけじゃ、さらさらなくてですね、中に、隔壁をもうちょっと追加して、メカ類を搭載しやすくするであるとか、いったことが必要になってきますね。あとは、とりあえずこれはこれでいいんですけども、このあたりですね。このあたりの造形がまだちょっと未確定な部分があるんで、次回はね、そこを詰めていければなというふうに思います。あとは主翼ですね。主翼を、こういうふうに、カシオペアのシーガルみたいにね、作っていこうかなというふうに思いますね。ベルシオン飛行艇のような形も目指したいんですけれども、どっちかって言ったらシーガルに近いようなフォルムになりつつありますね。どうしても直線的なね、フォルムが簡単なんでね、ベルシオン飛行艇は本当ずんぐりむっくりのまん丸のね、
動体なんで、ちょっと真似するのが難しいです。ですけれども、ベルシオン飛行艇の方にどっちか言ったらね、振りたいんですよね。という思いがあります。この辺はね、ベルシオン飛行艇を真似ようというふうに思います。なので、水平尾翼はね、結構デカめに撮ろうかなというふうに思います。ベルシオン飛行艇はなんか水平尾翼はこっちの方にまで、突出してるんですよね。その辺がどういう挙動を示すのかっていうのもね、興味のあるところなんで、まあ実験機なんでいろいろ試していってみたいというふうに思います。で、垂直尾翼はもうね、とりあえず、ここに、でっかい水平尾翼を設けて、その上にも第一弾としてはとりあえず追っ立てて、で、滑空テストまでね、こぎつければなというふうに思いますんで、その方向で行こうというふうに思います。サーボの取り付け位置がね、ちょっと、どうしたもんかなと思いますけども、いつもやってる、ダイレクト駆動にしようかなというふうに思いますね。ただね、ダイレクト駆動は、水平尾翼にやっちゃうと、ちょっと難ありなんですよね。なんでかって言ったら、将来的に水蒸気にした場合に、こんなところにね、サーボがあったら、浸水してしまいますからね。だから、シーガルは、サーボがね、全部高い位置に取り付けてあるんですね。だから、水平尾翼も高いところにあるというね、秘密がね、なんとなく分かってきました。なので、まあ、シーガルの真似してもしょうがないんで、今回は、水蒸気のフォルムでありながら陸上で使うようなね、ことを考えていくような第一弾としての機体はそんな感じを目指したいというふうに思います。はい、以上です。ではでは。